短めのキャッピリキ取ればスギチョビレさらスラスラの葉っぱふみふみ葉っぱふみふみ知ってる知ってる、うん、わからないです。なんじゃこりゃ。あ、そうですか。これはね1970年頃、もう46年ぐらい前に一世を風靡した CM の内容なんです。何の CM ですか。大橋巨泉さんの万年筆の CM です。今日は巨泉さんと仕事した人が来ますよ。へえ、そうなんだ。エリアさん、そうです、まずイレブンピーもレギュラーだった。へえ、金スマでも大橋巨泉さん、すごい偶然でしょ。今日話聞こえてます。やってましたね。ゆきじさんもそうです。え、ゆきじさんもです。さあ第2部になりまして、アシスタントが島岡みのぶさんからこの方に変わりました。はい、大岡です。よろしくお願いします。北園の大岡でございます。あの選挙に出られたんですか。出てません。それは島岡さんじゃないの。出るのもう島岡さんはキャラが今ね2つでしょ。島岡さんのキャラは目で殺すのと、いつか選挙に出そうな感じがするというのと、もう一個ぐらいキャラつけてあげると。まだ見てますよ。いいです、です。もうスタジオに入ってくる危険はありませんから。上手か。なんかもう一つぐらいねキャラをつけて、今僕だから歌を作ってるじゃないですか、はい、シネマストリートの歌で完全に歌詞ができてるのは大野ひろみと藤代義行ができてる。でこの間というかみんなの、僕みんなとあまりゆっくり喋ったことがなくて、うん、レポーターのみんなと、まあ意外ですね、それで、うん、で倉本ゆかちゃんって3年ぐらい前から知り合いなんだけど、2人で喋ったこと1回もないので、本当ですか。でこの間ちょっとこれ終わってみんなとお茶飲んでる時に取材して 3つぐらい特徴を拾ったんですよね。でこれでなんとかできる。私はあの人はアルプスの少女ハイジのクララのようなキャラだった。倉本だからクララって言われたっていうので、じゃあそれをハイジネタでいけるなと思って、で今日これから登場する新海浩子さんと滝巻なんですよ問題は。はいはいはい、この2人のなんかその歌詞が全部できたらちょっとずつ披露しようと思って今休んでるんです。楽しみにしております。うん、でも確かに 目が特徴的ですから、ひろこさんは。そうだ、みんな目で始まるわけ。品岡さんが 目で殺すでしょ。で大岡ちゃんは目がパチリなんですよ。だからなんか新海ひろこさんは、うん、怖いお母さんにもなれるし、うん、優しいお母さんにもなれる。ホラーキャットって言われてますから、うん、目がすごい特徴的だから。この後の第2部のメニューを申し上げますと、新海ひろこさんと無駄な明るさで同じ大野ひろみちゃんのその後ちょっと巨匠に命名されたって番組初登場の監督そして、女優高木美帆さん2年ぶりの登場です、はい。盛りだくさんで大変今日は先週もですけど、うん、この先週今週で来週はちょっとスカッとですね、うん、ゲスト一人で行って、で再来週あたり8月になるとすごい大女優を今お呼びする準備をしておりますので、お楽しみに。浅岡英二さんではないです。はい、お楽しみに。では第2部の1曲目、大岡ちゃんの選曲です。この曲からアバ I have a dream I have a dream アバでした。アバの次はオバ新海ひろこさん、ひろこの新しい指です。大丈夫すいません、ミキサーさんが下げましたよ。ね、今、普通こんにちはとか、どうもなのにね、ヘドで返事する人がね、ヘドじゃなくて、アバ。面白い。アバっていう声がちょっと聞こえたので。重かったらそのファンなんですか、そのことです。はい、ひろこの、皆さん、今の30秒ぐらい忘れてください。いいですか。ひろこの新しい指、新海ひろこさんです、はい、こんにちは。はい、こんにちは、新海ひろこの新しい指のコーナーです。はい、今回私がご紹介する映画はリトルボーイ小さな僕と戦争という作品です。あらすじです。第二次世界大戦下、舞台はカリフォルニア州の小さな漁村。8歳の少年ペッパーバズビーは町の誰よりも背が低くリトルボーイとからかわれていました。数少ない楽しみは唯一の相棒である父親のジェイムズと空想に浸りながら冒険遊びをすることと、父親の好きな奇術師ベン・イーグルのマジックを一緒に見ることでした。兄のロンドンが徴兵されることを除いてバズビー家の平穏な日々は続くと思っていました。しかし扁平足を理由にロンドンは徴兵検査に引っかかり、代わりに父親が戦場へと駆り出されることになります。心の支えである父親がいなくなり絶望するペッパーでしたが、何とかして戦場から呼び戻そうとペッパーの父親奪還大作戦が始まります。このきっかけはマジックショーでの体験なのですが、
その後収容所から釈放された日系人橋本との出会いと対立、オリバー司祭から信じる気持ちだと諭され、キリスト教に古くから伝わるリストに新たに一つ項目が付け加えられ、手渡されたリストによって進められていきます。ペッパーはこのリストを埋めることができるのでしょうか。果たして彼の思いは遠く戦場にいる父親へと届くのでしょうか、ということなんですが、はい、これ初め私見て父親と息子の愛情の物語かなと思いましたけど、うん、今話聞いて、うん、思っていたんですけども、見ていくうちに、うん、あのそのペッパー少年の子供の目線から、その親子愛だけでなく家族の愛だとか友情だとか、そういう大切さなども描かれていました。またあの見ていくうちに東洋と西洋の文化の対立だとか、当時の差別主義なんかも見えてきたんですね。もう第二次大戦からですからね。そうですね、うん、でそのような中で人を許すことの大切さだとか、うん、それが世界に平和をもたらしてくれるんだということを強く感じました。で、あの年を重ねていくと薄れていく、あのただただひたむきにひたすらにこう奇跡を信じる純粋な心、薄れていきますよね。うん、薄れていくんですか？だからもう消えてしまうんですよ。あ、お母さんもそうでしょうね。もう灯火のようになってるのかもしれませんけども、それをあのペッパー少年からね教わったような気がします。で、あのこのリトルボーイという題なんですけども、うん、あのご存知の方いらっしゃると思うんですけども、あの第二次世界大戦に広島に原爆の名前ですね、ファットマンとリトルボーイね、あの長崎はファットマン、この歴史上の事実を、うん、あの監督のモンテベルデとあの脚本家のポティーロが知って、アメリカ人の歴史だとか日本人の強制収容所について調べたところ、メキシコでは教わらなかった歴史上の事実がたくさんあったということで、ぜひこの子供の目線からこう描いてみたいということでできた作品だそうです、うん、子供が見ても分かりやすいすごいね、はい、さっきのジョーズの話して、はい、その原爆を運んだ船がね撃沈されたって話、うんうんうん、ちょうどつながってますよね、ここで不思議にね、うん、そうですね、うんうん、で私こう戦争っていうと日本はこう負けたっていう被害者的なね、うん、立場で今まで見てたんですけど、あのこうアメリカの逆にアメリカの立場に立つと、アメリカにもの方にも家庭があり家族があり、うんうん、友達があり、やっぱりそういう人たちが犠牲になっている、はい、でやっぱり人間として、まあ、人種関係なく同等で立場同じなんだなっていうことをすごく感じました。やっぱり原爆っていうのは恐ろしいものだし、これからもう、うん、あってはいけないんじゃないかなっていうのを、もちろん、うん、お互い傷つけ合うからですね、うん、あとはとにかくこのペッパー少年が可愛いんですね。でもね、悪いけどこの写真見るとなんとなくそうでもない感じなんだけど、ルックスよりもなんか悲しそうな顔してるんですけども、この子自体がやっぱり魅力があるって、こちらの方が全然可愛い、2枚の写真全然悲しそうな顔してるのがね、ちょっと可哀想だと思った。すごくなんかもうつぶらな瞳がもうね、私は印象できて、これだけでも 見る価値があるという、なるほど、はい、思います。わかりました、はい、映画リトルボーイ、小さな僕と戦争、はい、これは10点満点だとしたら何点でしょう。あ、私は10点あげたいです。そうですか。でも青ってのが怖かったですもうしょっぱなからね、なんか変な喉の音出してしまいましたけどね。10点はい、はい、リトルボーイ、小さな僕と戦争、公開ははい、8月27日土曜日ロードショーです。はい、ぜひ劇場でご覧ください。ひろこの新しい海、新海ひろこさんでした、ありがとうございました。はい、失礼しました、ありがとうございました。では続いては大野ひろみさん、すいません、続きますよ、ね、すいません、いいですか大川ちゃん、今のへへへって何ですか。へへへって言ってました、うん、言ってました、気づかない気づかないうちに怖いですね、恐ろしいですね。すみません、続けていきましょう。はい、どうも無駄な明るさ大野ひろみでございます。こんにちはやばいやばい、すいません、すいません、ちょっとその今の笑いは何ですか、ハハハっていう。あ、いや、うん、全然あの無駄な明るさな感じで、うん、だからあはは、私へへへ、うん、へへへの方がいやらしいな、はい、はい、うん、
今日はですね、うん、とっても可愛い映画をご紹介したいと思います。はい、何ですか。はい、ペットペットペッパーについてはペットペッペイペイつながりで長編アニメーションでございます。うん、ミニオンズのユニバーサルスタジオとイルミネーションエンターテインメントのタッグということで、もうミニオンズが大好きっていう方には必見なんですが、というのもミニオン短編アニメーションアルバイト大作戦が同時上映になっております。こちらはですね、ほんと数分の短いものなんですけど、あのね、こうミニオンズといえば、おかちゃんわかる？わかりますよ、黄色いの。つぶつぶして。あれ、なんなんだろう、あれって。皆さんね、その、はい、ミニオンのね、うん、ミニオンの、携帯のカバーとか、よくしてます。そうなんですか。それぐらいキャラクターがすごい人気なんです。そう、仮装のハロウィンの時もすごい人気で、みんなこの格好してて、街中プチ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 してる感じだったんです。しかも、しゃべらないんでしょ？ピピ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 あ、2回目面白かった。でも似てる。はい。同時上映なので、ぜひこちらもチェックしてください。はい。ただ、本編はペットでございます。ストーリーは、舞台はニューヨークのあるアパート。ここから、壮大な、そして小さな物語が始まります。テリアのミックス犬マックスは、大好きな飼い主ケイティと幸せに楽しく毎日暮らしていました。ある日、ケイティが、ケムクジャラの大型犬、リュークを保護して、お家に連れて帰ってきます。マックスとリュークはお互いが優位に立とうと大奮闘します。まあこうどっちがこのふわふわのベッドの上に寝るのかとか、ああ寝たいふわふわのベッド、このふわふわもこもこの毛布をどっちが被るのかとか、もう一人じゃ嫌です。どっちがケイティにより好かれてるのかと、可愛い争い合いですね。そう、もうでもこれね、本人たちは至って真剣です。もう大喧嘩をします。まあちょっとそのね、仲の悪い2人なんですが、その中ある事件をきっかけにこの2匹は都会の街で迷子になってしまいます。果たしてケイティが帰宅するまでに2匹はお家に帰ることができるのか。あー、はい、なんか気になりますね。ちゃんと帰れてるのかな。なんで和の要素出したんだよ。和王のようなのにね。和王の、和王のじゃない、はい、ニューヨークの話です。はい、監督はですね、怪盗グルーのミニオン危機一発のクリス・ルノー監督、そしてですね、共同監督ということで、この怪盗グルーのミニオン危機一発ではプロダクションデザインとしても、手掛けてました、ヤロー・チェニーさんが、手掛けてますよ。合ってる情報です。はい、そしていきますいきますよ。はい、私はですね、字幕で見たんですが、日本語の吹き替えももちろんございまして、日本語バージョンになるとなんとですね、どんな感じかな、主役のマックスをバナナマンの、日村さん、ブブー、設楽さんでした。そしてもう一つ、この仲の悪いね、モコモコケムクザラの大型犬リュークを演じているのがバナナマンの木村さん。そうでございます。似てる、だよ。そう、ちょっと似てるよね。うん、はい、なのでちょっと吹き替え版も気になるところではあるんですが、良い子は真似しないでね。じゃあ良い子は見に行ってね。はい、はい、なんと言ってもですね、このペットたちのもう愛らしさ、可愛らしさがもうたまらなくて、この飼い主がいない間に、あ、いい子にしてね、よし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 、怖い怖いもう。落ち着いて落ち着いて、待てよ。はい、飼い主がいない間に何ですか？そう、だから飼い主がいない間にこの子たちは一体何をしてるんだろうって思いませんか？思います。そう、なんか私がいない間になんか悪いことしてるのかしらとか、もしかしたらペットにしか、そう、分からない世界があるんだろうなって思うと思うんですが、本当に広がっていて、その世界がね、例えばすごいお上品なお高級なお家のワンちゃんがいるんですね。白くてふわふわの、あれはプードルなのかな、おっきい、でこう綺麗にトリミングされてて、もうスンとスンと立ってるんです、いつも。でクラシックがかかってて、そこにスンって立ってるんですけど、飼い主さんがじゃあ行ってくるよ、ポンポンって出てった瞬間に自分の鼻でそのコンポをフッて押して、ヘビメタルみたいな曲をかけて、ヘッドバンキングすっごいしたりとか。そんなわけですか、ワンちゃんって悪いんだ。いけないんだ、いけないんだ。とか、あとはダックスフンドの子なんですけど、こう自動泡立て器みたいな、スイッチ一つで泡立てするような機械を自分のやっぱ鼻で押して、くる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 って泡立て器がくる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 動いている下に潜っていって、全身マッサージ、して、もうすっごい気持ちよさそうな顔をするんですけども、そういうところがたまらなく可愛いです。そしてですね、そんなペットたちの仕草が本当に完璧
なんですよ、うん、私過去にワンちゃんがあのお家にねいたことがあるんですけど、もうボールで遊ぶところとか、あとこうちょっと伏せをして、そっぱい状態で、そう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 見てきたりとか、丸々ところとかもなんかね、もうその仕草が完璧すぎる。本当に素晴らしいアニメーションです。だからそこもぜひ見ていただきたい。徹底的に研究してるんでしょうね、動きはね。本当に素晴らしい。そしてですね、あの、ま、街に出るっていうところが一つポイントなんですが、街に出てからは、ま、とあるペット軍団と知り合うんですね。で、そのペット軍団が、元ペット軍団ということで、うん、こう飼い主さんに捨てられてしまって、心に傷を負っているペットちゃんたちなんですね。元ペット。なんですが、ま、その中に、リーダーとなるべく、スノーボールというウサちゃんがいます。見た目はとてもとても可愛いです。白くてふわふわだけどね、見てもここにこのあるさ、顔が悪そう、悪そう、そう、すっごい顔するんですよこんな可愛いのによくうまいこんな顔したなみたいな悪い顔して笑ったりとかあ、そうそう、岡村さん今そんな感じ、すごいそっくり、スノーボールそう、すごいね、表情豊かでとっても可愛らしいです。そしてあの、まあね、このペットと動物と人間たちがどうやって一緒に生きていったら幸せになれるかななんていうところもちょっとメッセージが込められているあったかい素敵な作品ですので、10点満点で何点？10点です。はい、ぜひこちらはもう最高にキュートで愛しい気持ちになれる作品ですので、夏休みにぴったりです。皆さんぜひ見てください。ご家族でですね。そうです。長編アニメーションペット公開は8月11日木曜日祝日です。新宿バルトナインほか全国ロード商工会になります。無駄な明るさ、大野ひろみんの知床ペットのコーナーでした。ありがとうございました。ありがとうございました。アバ SOS。 明るい子供たちが増えると明るいものです。岡ちゃんって北園って言うの？そうなんです、大岡で今やってるんですけど。大岡って言って、この番組では。なんで北園の大岡でずっとやってるのか。もう大岡にします、あのホームページ。見てくださいの仕事です。綺麗な字だね。本当に汚いの？綺麗だよ。綺麗、綺麗。編集時とかやってた？習字してました。編集時のあれじゃないの？心豊か。字綺麗な人いいよね。そうだよね。嬉しい。そうですね。確かに喋りやすい。大丈夫ですか？筆でやった方が一番やる気になる。はい。これ発売が8月3日でしたっけ？8月2日でした。はい、ね。皆様お聞きの放送は川崎 FM、FMTST です。79.1MHz でここ武蔵小杉駅前にあります、タワープレス1階の小さなスタジオからあなたへ。あなたへ。あなたへ。あなたへ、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 お送りしております。毎週月曜日の午後1時から3時まで、私岡村陽一のシネマストリートでお楽しみいただいております。なおこの番組はインターネットで世界中のどこからでもお聞きになることができます。堺市でも、つくしの市でも、皆様ぜひ川崎 FM のホームページに入っていただきまして、Listen Radio のところをチェックしてみてください。そして、今月、7月6日水曜日からですね、新しいこのシネマストリート3代目なんですが、あのホームページができました。で、これがですね、なかなかすごいホームページでございまして、今風です。今風というか、過去の放送も動画で、もう先週の放送ももうずっとご覧になることができます。過去の、非常に話題になりました島岡みのぶ VS 雪下田勲監督の動画もご覧になることができます。そしてなんとですね、ここに今日来ています、北園岡ちゃんと新海弘子さんと、滝巻大野ひろみ、この方たちが登場する、プロモーションビデオ大女優という私の作った曲ですが、これもご覧になることができます。皆さんぜひ、シネマストリートの新しい、ホームページをチェックしてみてください。今日はですね、この後大女優が登場いたします。まず、紹介いたしましょう。作品がですね、来週ということになりますね。そう、8月2日、ね、発売予定。これ公開が2月ぐらいですかね、監督。そうですね。ね、はい、今岡慎二監督です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてプロデューサーの。あ、エジルです。よろしくお願いします。はい、誘惑は嵐の夜に、主演のこの方、久々です。高木美穂です。よろしくお願いします。はい、というわけでございまして。これ私主演なんですか？主演でしょ一番名前がトップで大きい主演、主演でございます。なかなかこれ面白い映画なんですけど、その前にですね、美穂さん、はい、大橋巨泉さんが亡くなりましたね。で、僕ね、巨泉さんというとね、まあ、いろんな、もう本当日本の、この間
今月ですよ、永六輔さんが亡くなって、この今僕が喋っているこの形を作ったのは永六輔さんなんですよ。で、今僕らが普通に見てるバラエティ番組、例えばひな壇があるとかね、クイズ回答者こうする、あの形を作ったものは巨泉さん、もう他にもいろんなものを作ったのは巨泉さんなんですけども、僕はね、やっぱり一番もう30何年前の、あの番組ですけど、すごいなと思ったのが、世界まるごとハウマッチっていうバブル期の番組なんですけど、これ何がすごいってね、石坂浩二さんがいて、隣にね、当時漫才師の片割れだったビートたけしさん。で、この二人が獲得できなかったら僕はやらないっていうふうに、巨泉さんが言って、なんで、これはすごい発想だなとね、番組見てて思ったら、何がすごいって、石坂浩二さんわかりますね、非常に迫力が。石坂さんの横ね、普通だったら次はね、女性を置くのが当たり前だったんですよ。で、お笑いの人はね、3番目か4番目か5番目ぐらい並ぶのが普通だったんですよ。石坂浩二、隣がビートたけしって発想はまずできない。当時の常識から言うと、ここがやっぱり、イーストという制作会社もすごかったし、大橋巨泉という人の発想がすごいなというふうに思ったんですね。それで、彼がずっと言ってたのは、あんだけ海外ロケしていろいろクイズの問題作って、彼がインタビューで答えてたのは、あれはクイズ番組じゃなくて、あの問題を利用したトーク番組なんだと。あれで、へいちゃん、伊沢浩二さんとたけしとの3人のやりとりがあって、時々ケント・デリカットじゃない、ケント・ギルバートとか、チャック・ウィルソンという人が入ってきて、で、亡くなった時のインタビューで、ケント・ギルバートさんは、いわゆる外国人タレントをちゃんと扱ってくれたのはあの番組は初めてで、今いろんな人が活躍してるのはあの番組が最初で元なんですっていうふうに彼は言ってましたけども、あの発想は、それだけを見てもすごいんですけども、僕らが、まあ、子供の頃って言うとなんかすごくババみたいで申し訳ないんですけども、ずっとドキドキしながら見てた伝説の番組、11PM っていうのはやっぱり大橋巨泉さんの、最初の方のキャリアの、大ヒット番組だったんですけど、それでレギュラーで一緒だった高木美帆さん。どんな方でした？すごい人です。とにかく遊びを仕事にするそうですよね。麻雀とかね、競馬とか、だからいつもストレスがないんですよね。でストレスがない、よく最近で言う引き寄せの法則っていうけど、はいはい、あれをやっぱり体現されてたのは多分巨泉さんだと思います。好きなことをやってお金を儲けるっていうその発想自体がもうワクワクドキドキしましょうよっていうことをもう 11PM でずっと言ってて、だからみんな見るときワクワクドキドキしませんでした、はい、エッチな場面もあったりとかするんだけど、はい、そこから来てるんですよね。だからすごいもうとにかく先を行った人だなと思いますね。私は1年半ぐらい一緒に、あ、そうですか、最後から2番目 のアシスタントなんですけど、はい、初期の頃はね、浅岡幸治さんとか、大体ボインって言葉作ったのは大橋巨泉さんですかね、浅岡さんの胸を見てね、松岡吉子さんとか、ね、そうです、はい、本当に皆さん胸が大きくて、私も当時大きかったんですけど、いや大きいのはこの今回の映画でも、いやとにかく浅岡美人しか座れない枠でした。いやすごく素敵な人でした、一回私何でしたっけね、ちょっと巨泉さんのイメージを崩しちゃいけないんだなと思うんだけど、一回私がちょっと盲腸の予兆で具合が悪くなって、一回急にお休みしちゃったことがあったんですよ、はい、そしたら巨泉さん次の週ミオが勝手に休んだから俺も次の週休むからって言って本当に休んだんですよ。どっか行きたかったんですよ。生放送やってるとね休みたいですよ、そのまま。しかも金曜日の夜ですから、ね、すごい、どっか行ったんですね、きっとね。なるほどね、ミオのせいだからって言ってましたけど、はい、前の10年ぐらい前に高見ミオさんにね、大橋巨泉ってどんな人、いや我がままの親父でしたとか言ってましたね。本当そうですよね、すごいいい意味での我がままで、我がままっていうやつですね、そうマイウェイですね。まあ、本当にどう言ったらいいのかな、あの頃はちょっとピンとこないでしょうけど、つまりね 11PM っていうのは今でもああいう番組やってほしい、あるいはちょっと前ですけど、うん、今夜は最高って今ね、はい、少し前だったら夜たまりみたいな、ああいうような番組を僕はやってほしいと思うんですけども、うん、つまりね今ここにいてナイトクラブにいるみたいな、みんなで酒飲んでワイワイ喋ってるような楽しさがある番組 で、うん、当時の1960年代の終わりぐらいからの番組だったと思うんですけども、あれ なんでかって、あんなことをテレビでやるなって言われた時期なんですよ。いわゆる遊びをやるなと、うん、なんだあいつは海外で適当に遊んでて、あるいは競輪とか競馬とかボーリングとか、あるいはちょっと急に裸の女性が出てきたりして、それが子供の頃はワクワクしたんですけども、なんだああいうことは、ただあれが本当のテレビの王道だったし、それと僕は、巨泉さんと僕一度もお会いしたことないんですけど、ある意味で影響、この番組もし受けてると強引に言わせていただいていいのであれば、そういうものをやりながら、例えば在日の、韓国人の方の差別の話もきちっとやってたし、北朝鮮は今どうなんだとか、あるいはそうですね、もっと政治的な、ね、絶対タブーみたいな中東の問題とかも、でもしっかりおっしゃってます、ね、平気でしっかり、それもものすごく眼力があって、あと彼は英語ができるんだけど、日本語喋ってる時は傲慢な感じなんですよ。で英語になるとものすご
ーくね、ジェントルマンで、二つ人格使い分けてる、ここです、あ、この人そんぐらい、こういう人じゃないかなって。それはバラエティで政治的な話を。そうです。で、自分が、まあ、この番組と比べたら本当に申し訳ないんですけども、なんかね、僕もね、自分のテーマの中でいつも思ってることはバリエーションっていうのがあって、すごくな、お母ちゃんと本当にエロいねって、まあ、あんまりエロくないけど、まあ、エロいねって話をしながら、なんか今日はルンネしたきかなみたいな話は、その話したことないですけども。ちょいちょいいいですよ。子供だと思ってるんで。とにかく、しながら、なんか一方で、じゃあ今ね、シリアはどうなってるんだって話もしたいんですよ、自分は。そしたらなんかこっちも興味湧いてくる、調べようと思ったりとか、勉強しようと思うし、うん、なんかやっぱりこう、第三者が、やっぱりこう、あ、学ぶことが多くなりますよね。そうですね。これがそれいいんじゃないですか、うんうんうん、お二人で、うん、ね、また方向が、なんか両方のものがあるのが自分は好きなんです。これ2時間固まらず一つの、そう、映画でもこの番組たまたま2時間ですけど、映画でもなんかクスッと笑えるんだけど、ものすごく人間の深い業が現れてるとか、うん、どうしようもなさが現れてるみたいなね、うん、なんかね、そういうのがこの番組両方が混在してたらいいなというふうに思います。うん、和式巨泉さんの話をさせていただきました。はい、では、この曲の後ですね、この映画は両方が混在してるんですよ、はいはいはい、なんか親子の問題とかちょっとでもコメディですよね、うんうん、誘惑嵐の夜の話をしましょう。はい、アバ、アネマネマネ。明るい子供たちが増えると明るいニュースが増える。あ、よかった、巨泉さんの話ができる人がいらっしゃって、本当に偶然ですよ、今日。なんかそういうこと多いです、この番組。明日を変えていくんだな。よかった、私もちゃんと話できる人とあんまりなかなかそんなに、ね、ね、あるあるある、ね、巨星さんだから、うん、でも浅香由紀さんいらっしゃった時にね、母音っていうのは私から始まったんだよって言ってみんな驚いちゃった。そうなんですよ、よく言いますさんも、なんだろう、自分の胸のこと全然厭わないんですよね。本当に不思議な元祖自然体、あの人本当に、うん、素敵な人です。憧れる大きい胸が憧れます。ストーリー大丈夫ですね。はい、じゃ最初にちょっとストーリーはしていただきますね。話がどっちこあちこち行ってしまう。はい、はい、8月2日に、DVD が出ます。誘惑は嵐の夜に、高木美代さんの、最新作ですけども、こんなストーリーです。しばらくは演じるの、お母さんが私を、私がお母さんを。夫健三と二人で暮らす主婦の沢子は夫から監視を持たれず、定年退職の日すら知らされていなかった。一人娘の安子は独立しており、心の隙間ができる。一方、売れないミュージシャンのミツルと交際中の安子は仕事を辞めてスナックでアルバイトをしていた。それを知った沢子は心配して安子のアパートを訪れるが、何も話そうとしない。健三や安子への感情が爆発し、揉み合いの喧嘩に。その時、そこへ雷が落ち、沢子と安子が入れ替わってしまう。わお。この信じがたい状況に、二人はしばらくお互いのふりをして過ごすことにする。安子の姿をした沢子は娘の彼氏である満との付き合い方に四苦八苦。沢子が以前から気になっていた道端で石を売る若い男清水に、娘の姿のまま会いに行くなど、ちょっとした冒険をしていくうちに、夫健三の本心を知り、果たしてどうなるっていう。なんか今のそのためにある。じゃあ見せる。じゃあ三振か。今岡監督、はい、あ、今日は作業中にいらっしゃったんですか。おしゃれでどうかな。パンダの手ぬぐいを首に巻いて。最近なんかここにバンダナを首に巻くの流行ってるじゃないですか。その結び方が違うんですよね。違う感じ、またおしゃれなんですよね。いやいや、さっき初めて会ったんですけど、ダメだ、一般の人入れたらって注意して。今岡慎二監督です、よろしくお願いします。よろしくお願いします。これがすいません、飲み会じゃないんだって。今岡監督
僕ちょっと本当にね、はい、これね、誘惑嵐の夜にっていうタイトルでちょっと高木美優さんが出てて、でなんとなくこのいやちょっと、ちょっと思ったのは知り合いがちょっとした知り合いってことですね、うん、もうよく昔から知ってイルマ隊長、丹後博士、ウルトラマンティガでは、はい、でそれでそのなんとなくちょっとエッチなシーンがあって、うん、誘惑嵐の夜にでしょ、だから男と女がこうひっくり返ってみたいな話かなと思って見てて、でまたちょっと夫婦の倦怠期みたいなのがあったんで、ちょっと娘がまあありがちなものかなと思って見てたら、初めの36分まで見てたんです。で突然雷があって、親子が お母さんと娘が入れ替わるじゃないですか、中身が、いやこれはちょっと狙ってました、こうお客さんをぐっと引き込もうと。いやまあはい、そうです、うん、監督面白い演出しますよね。うん、なんかね崩すんですよ全部。あそう、うん、役者が考えてきたことを崩しちゃう。あの私はもともとそんなに考えてないんですけど、ただ監督がすごく考えてることが崩れすぎてるから、はい、えってそこに入るまでが それをやるのっていう感じ。そう、うん、それでやるんだけど、どれがいいかな、うん、つまんないなみたいな感じで、厳しい人じゃない。そうですよ、割とこう見えていろんな本当に面白くないとやってくれない。まあいいかやっちゃおうかって最後の方には言ってくださるんですけど、でも結局何個かやってるうちに、うん、どんどんなんかやってる方が面白くなってきて、乗ってきて余計なことやったりするんですけど、監督のその受注にハマっちゃうみたいなところがあります。監督やっぱ最初役者さんにいろいろやらせてみて決めるみたいな感じですか。はい、まあそうですね、ある程度はもうもちろん決まってらっしゃるんです。あのとにかく演じるなっていうことをすごく言われて、演じるな新全体でみたいな、すごい難しいの。演じるなって言われても、はい、言われてはいないんだけど、でも演じてると絶対にそれがノーっていうので、でじゃ あの気抜いてこうでふにゃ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 って言うと、うんそれ面白いねみたいな感じなんですよ。監督面白いです。わえ今監督ほとんど喋ってないそうか、そう、そうでしたね。いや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 、いいですよ、大丈夫です。なんかね、うん、不思議な撮り方をされますよ、本当に。まあ、逆立ちしてるとか、その時しかもね、なんかね、入れ替わった瞬間のね、体勢が面白すぎて、あれが、あの、なんていうか、またにね、娘のまたに、娘のまたにお母さんが頭突っ込んでるみたいな、あれはどっから編み出したんですか、監督。ちょっと監督に聞いてみましょう。うん、いや、現場でなんかいろいろやってるうちに、まあ、これが面白いんじゃないかな、みたいな感じで、うん、思いつきで、はい、です。あれが不思議な体勢なんですよね。でね、何やっても、うんうん、それじゃない、それじゃない感じで、で最後の方に、そう、あれやったら、うん、それいいかな、みたいな。そうやると、なんか結構ほら、今早く撮らなきゃいけないじゃないですか、現場が。いじりプロデューサーとしては、はい、ちょっといやそんなことやられたら困るじゃんという感じはね、うん、でもあの昔よりは早くなったので昔の予約はもっと時間があったもうだって現場では時間イコールお金ですからね。まあそうですよ ね、まあでも最近は大人になったのかやっぱりその辺は監督粘ってプロデューサーとも戦えてきたとかね。いやまあそうなんですよね、だからそうね、まあそうです。そう、あの時間の中で撮るっていうのもまあ一つね、長くやればあの良くなるっていうもんでもないみたいなと思うようにしてますけど、はい、あれでしょ、ずっと撮っていたい人じゃない、終わりが嫌なんじゃない、撮ってると。そんなことない。いやそんなこともないですね、早く終わりたいんですよね早く終わってみるの見たい方ではあるんですけど、うんうん、なんか最初に思ってたことからやっぱりあのなんていうんですかね、思ってたことよりもなんかこう一つこう面白いのがいくと次のシーンもなんかもっと、うん、もっと飛躍していくっていうかね。そうだからまあその時間の中ですけどちょっとずつこう納得を重ねていかないとだんだんテンション下がってくるんで、うん、まあそれは役者さんもそうだと思うんですけど、でもなんかある意味そこまで粘っていただく方が嬉しいですよね、期待量高いってことは、うん、そうですね、俳優に期待してるからね、見捨てられてないっていうことだけは分かるので、すごくそれはねありがたいし、大川ちゃん一番嫌なね監督というか嫌な現場どうかっていうとこいろいろやってみるでしょ。そうすると監督がいろいろ言うんだけど自分は分かってるんだけどできないっていう時ってあるんですよ。それでうんって言って、カットって言って監督が一言まあよしとしようか次この一言が一番嫌です、傷つきますよね。オッケーなのにじゃないのみたいな、まあいいかしょうがなくみたいな、みたいなありますよ、私言われたことも。マイク言っちゃいますけどね。ついつい。監督言うんですか。あのちょっとそれ多いかもしれない。
や、彼のブログのタイトルはまあ一か。まあ一か。そうなんですよ。でもまあ一か逆にいいのかも。でもそのまあ一かの言い方が割とこう 90% ぐらいまあ一かって言ってるわけじゃないですか。ああ、そうなんですか。だから、うん、そういう意味ではいい方じゃないですかねっていうか。監督は救いになります。結局よく言うと監督はあのわがままじゃなんていうのかな、あの理想が高いんじゃない、もっともっとできるんじゃないかとやっぱ思ってる感じ、うん、あ、まあまあそうですね、うん、今ワンと言いませんでしたそうなんだ、ワンだったんだ。理想高いのかな。でも、うんうん、そうそう、いや監督喋ってください、うん、いやただでも私監督ってあの時々日本語を忘れる演出をするんですよ。日本語忘れワンと、それどういうことですか、うん、あのね、あのこう来てで、こうで、こうねって、こうやって、私、無理。たまたまちょっと違うんです。台本読んでればそれは OK なんです。あ、なるほど。でも、私、台本が変わるかもしれないと思って、現場に入って、うんで、あんまりこう、まあ、バーッと銃弾を見て、うんうん、で、普通に道を歩いてたら、監督が、ちょっと待って、僕の言うこと聞いてなかったもん。ここで止まって、その清水っていう、その、石を売ってる男の子と会って、うん、で、それで、コミュニケーション取ってって、そういうシーン撮ろうとしてるのに、なんで行き過ぎるの素通りしちゃったんだ。で、僕の演出が嫌なのは分かるけど、とか始まった。そんなこと何も言ってないし、みたいな。あ、そうだ、現場ではしっくりいかなかったの。違う。日本語をちゃんと、監督言わない時がたまたまあって、あ、そうなんだ、多分言ってらっしゃったのは私がまだ受け取ってなくて。なるほどですね。なんかね、ぼーっとしてたんです。それはなんででしょう、監督。ああ、いやでも高見さんあんま本読んでこなかったですよね。セルフ、喧嘩しないでください、ね。適当だったですよ。違うんです、本当に。私適当でしたから、ね。いやでもまあなんかこうなんていうんですか、やろうとしてることは掴んでるんですけど。掴んでるんですけど。ざっくりって感じ。セルフはざっくりでした。よくすいません、本当に申し訳ない。やっぱり予定してしまいます。いろんな人がいるなと思って、その相手役の人はまああの結局あのなんていうんですか。一言一句割とちゃんと言う人だったっすよね。うん、どの役？石を売る人。うん、いやいや、女の娘の人ね。あの人なかった、いや、なってましたよ。割と。皆さんよかったらあのマイクに向かって。監督はあの台本はあのちゃんときちっとこう一言一句間違えないで言わないとダメなタイプですか？それとも、まあ、なんかこう自然体でこうセリフっぽくなければ自分の言葉で言って OK みたいな。どちらが好きですか？ね、いや、本当は台本通りに言ってほしいんですよ。はいはい、こう結構こう本作るまでにこう結構苦労して、そうですね。自分で本も書いて、一言ね、練り上げてますからね。監督も書いてますからね。うんうん、そうそう。だけど、まあ現場行ったらまあそれはまあ、変わっちゃってもまあ平気なんですけどね。はい、平気というか、はい、そっちの方が面白ければいいなと思うんですけど。では、この曲のあともう少し深い話にじりじりと、アバ、江尻さんも含めてじりじりと、アバ、バレーブ、ブレブです。ブレブ、アバでした。今撮影現場で、高木美代さんがこのとにかく、ちょっとざっくりとこうだというふうに思ってきたんだけど、監督がいやそこはこうだというような話が、曲の前に出ましたんですけども、美代さんはベルリンアフェアという映画 でリリアナ・カバーニ監督っていう、うん、これイタリアね、ルギナ・ヴィスコンティの弟子の、はい、主演されてますけども、そのリリアナ・カバーニ監督はどんな感じが、あのね、うん、好きにさせてニヤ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 ずっと嫌な人ですね、何も言わないです。なんかすごい長回しのシーンがあって出会って、だから着物を毎回その、うん、もう頭から着なきゃいけないんですけど、うん、出会って着物を脱いで随分絡みがあってっていう、その、うん、結構長いシーンなんですね、うん、そのシーンを3日間朝から晩までずっと、3日間もヘトヘトになっちゃう。もう日本人は草食動物だなと思いました。肉食の人たちですね、さすが。スタミナが持たないよね、日本人。全然。だからもう本当に悩みましたね、早く日本に帰りたいと思って。でも結局1年半ぐらい日本離れてずっと向こうにいたんですけど、女性とするシーンですよね。するそれあのね、生々しいそれ3日間本番っていうか、そうです、テイクを重ねて、結構だからそういう絡みのシーンって、うん、ものすごくが、ね、すごちょっと黙ってあの思ってる以上に消耗するんですよね。すごいです。しかも最初に彼女がこう
あの恥ずかしいっていうのでここを噛むんですよ。いった。あのそしたらその時にアシスタントとしてはあの腕の上の方ですねとか言うのがアシスタントなのね。ラジオの、ね、そう、はい、いたって言いました、ね。いた。噛むの何回もやった。それをやったんですよ。うん、そして3日間だったらもうここが浅黒く、ね、腕のね明るく腫れてきてしまって、うん、それでも監督にいやーって笑ってますよね。だから今岡監督はそれに近いところもありますですね。ギリアーナ今岡って言っていいですかね。確かにイタリアっぽいですもんね。うん、えどの辺がイタリアっぽい。ちょっと横顔がですなんかねあの濃いが深いというか。そうですまあでもそういう経験もあったので、うん、私はだから日本の撮影現場っていうのはものすごくもっと細かく刻んでますもんね。細かいし、しかもあの丁寧じゃない、もちろん向こうも丁寧なんですけれども、丁寧さがまた種類が違うので。そうか。ただやっぱりカメラマンさんも一緒に泣くんですよね。泣くシーンだとこうやって吹きながらこうやってすごいな。そういうあの感情移入の仕方がやっぱり欧米の人っていうのは感じました。今岡監督は撮影されてて泣くシーンで一緒に泣いちゃったっていうのはあんまりない。やっぱりもっと引いてみてらっしゃいます。装飾なんでね。肉食じゃない。いや、まあそうですね。そんなに引いてますね、多分。でも引いてみることもすごく重要ですよね。そうじゃないとね。で、プロデューサーの立場だとこれがあまり永遠で撮ったらとにかく金かかるかなって。ヒリさんはもっと引いてるでしょ。まあそうですけど。まあそうね。現場で作り物ばっかりやってるんですよ。そうなんですよ。今回もあのー。平井シーンとか作った平井シーン、雷のシーンが出てくるので、はい、あれはなんか、傘かなんかを使ってます。まあそうですね。うん、なんかあの、平井シーンの写真をいろいろネットで見てたら、あれに似たようなのがあったら、これ傘でできるなと思って。皆さん実際にはできませんよ。あそこのベランダのシーン可愛くないですか？可愛いですね。もうあのベランダですよ。アパートのベランダで。あれがもう嬉しくて面白くて。でも衝撃的なし刺激的っていうの、うん、のシーンとかもでも普通だったらびっくりするのになんかお笑えるっていうか、うん、それがなんか客観的に見てるなんか、ね、監督の力というか、うん、面白いんですね。クスって笑える。いやなんか随所にねコメディですよね監督ね、随所にクスクス笑える、うん、違うの。いや笑えますよ本当に。笑える。まあ、コメディではないと思うんですけど。そうなんですか。うん、でも試写会ですごい笑ってました。じゃあ何でしょうコメディではないとしたら。なんだろうな。でも私伝えたことがある。ちょっと待ってくれ。ちょっとみんな喋りすぎ2人。監督と監督の答え。いやでもなんかこう日常普通に撮ってると、うん、日常でこうクスッと笑えるようなところが、うん、まああのそういうところを拾ってってるみたいな感じなんで、うん、まあことさらこう笑わせようって言うんじゃなくてね、じゃなくてなんか、うん、人間そのものが面白いみたいなことでしょうか。そうですね。そうなりゃいいなとは思う、うん、そんなこと語尾がなんかフェードアウトですよ。僕こういう人に食らいついていつまでもこう話を引き出すのがね特技なんですよ。ちょっと出てくるまで時間がかかる、やばいな。大丈夫です。面白いですよね、すごく。なんかね人間観察があってで春田純一さんが演じるその旦那さんがね、もう初めも全然喋らずに帰ってくるじゃないですか、はい、でもうその瞬間にあこの夫婦はそんなにうまくいってない、まあでも中年の夫婦ってそんなもんかなと思って、うん、ふっともうあもういいって言って上に上がっちゃってゴロンとなって、でもその人も変だなと思って花束を見ると実は会社を辞めてきた日だ、そのことも話せなかったのかって、うん、その言ってみると僕はディスコミュニケーションの映画だというふうに捉えたんですね、はい、あのこれが夫婦のディスコミュニケーション。もう一つは若いあのカップルの、うん、なんか付き合ってて普通に何があるわけじゃないんだけどズレというか、普通に付き合ってても昔のアナログのラジオがだんだん聞いてるとズレてきたように、うん、男と女のズレみたいな、ここでもう一箇所描かれてて、あともう一つは母と娘の、あの感じっていうかね、あのお母さんがあの娘の部屋に来た時の感じがね、あのなんていうのかな、そんなにうまくいってない、娘が家出ちゃって お父さんもお母さんも大嫌いじゃないんだけどうまくいってない雰囲気がね、もうそこでできちゃってる雰囲気に、うん、それともう一つの見どころはもちろんこれは、娘と母が中身が入れ替わっちゃう話ですから、入れ替わってどうするどうするってなってしばらくこのままで行こうかパッと場面が変わってご飯食べてるシーン、はい、そうすると高木美桜さんの食べ方がもう若い女の子の食べ方なんですよ。そうそうそう、なんかね天真爛漫のね、あの辺はちょっと監督考えました。
いや、僕は何も言ってないお二人にこうやってやってもらって、うん、何も演出してない。皆さん、その辺の食べ方とか考えました？私なんか、うん、多分、ちょっと考えてもらって、うんうん、あの実を言うと娘になってから歩き方とか間違えないし、なんかねちょっとなんかスキップって、うん、なんかね、感じ無駄に動いてるんですよ、そう、あの感じがね、良かったのと、あとなんかこう、まあ、ちょっとあまり言うとね、あのだんだんプロデューサーが俺を見る目が厳しくなってきたんで最後まで言えませんけど、とにかく私はあのつまり、娘の彼氏と、まあ、うまくいったらいかないような感じになった時に、私は外見はお母さんなんだけど中身はあの子なのよって言ってトイレに行って、安子なのよ安子なのよって、あの沢子じゃなくて安子なのよって言ってトイレに行ってチューをしようとするシーンがあるんです。チューをすればわかるからみたいな。あれは私は高木美穂さんと女優さんを 11PM から見てますけども、一度も見たことないです、あのシーンは。トイレでチューをして、しかもしてもらえない、してもらえない、しかも唇がこう尖ってますから。あれはやっててどうでした？すっごい恥ずかしかったんですけど、すごい恥ずかしい、恥ずかしい、もうすっごい恥ずかしかったんですけど、もっと驚いたのは、あそこで結局してもらえないからトイレから出てくるじゃないですか、その時に普通だったらバカっていうのがアホ、アホって言ってた。あれは監督だって、それは監督、今岡さんなんでアホって言ってた？アホって、それは関西の人だから。あ、そう、そうかもしれない。それで前にもそういうシーンがあるんですよね、今、うんうん、娘の何か所かありますね、うん、アホアホって言うんです。そこから来てるんです。そうかもしれない、うん、あれがね、なんかね、バカだとちょっと冷たい感じがしちゃうんですね、うん、アホっていうのがまた笑えるし、柔らかくていいなと思います。しかもアホアホってなんか、なんか変に言えない。あのシーンはちょっとね、ちょっとキャリーパンパンパンってみて、キャリーパンパンパン、あれ言えないじゃない、そこと同じです。キャリーパンパンパン、うん、ダメだ。ダメダメじゃん、ダメダメじゃん。岡村さんどうでした？いや、もうだからそのね、かつて見たことない高木美穂が見られる。そうですね。し、あの、別にあの、ペロンとは出てないんですけど、ちょっとあの、下着になるところも、いや、先ほどの発言は嘘ですよ。決して、あの、OK でございます。OK? です。です。11PM の頃とはそんなに変わってません。いやいやいや、綺麗な体です。岩岡監督は、妙な笑いをずっとしてます。気になる。いやいや、そうですねっていうのも、そういうのも、なんかあれですよね。誘惑は嵐の乾いた笑いを見どころいっぱいです。この最後の方で、このシンガーソングライターを目指してるね、男の子が歌うシーンがすごくいいです、うん。この曲がすごくいいので、今日最後にそれを聞いていただきましょう。美と海見てる。この番組では皆様からのリクエスト曲、番組の感想などをお待ちしております。宛先はこちらです。 CD、 あの DVD のプレゼント、ごめんなさい、ブルーレイのプレゼントも同じです。どうぞ。郵便番号 211-8566、 川崎 FM 岡村陽一のシネマストリートの係まで。ファックスナンバーは川崎 044-711-1400 044-711-1400。 E メールアドレスはすべて小文字で kst@川崎fm.co.jp までお待ちしております。この海見てるは Amazon で買えるそうですが、皆様ぜひ、8月2日から映画誘惑は嵐の夜に発売レンタル中です。ぜひお楽しみください。今日プロデューサーの、江尻健二さん、そして監督の今岡慎二さん、主演女優の高木美穂さんに来ていただきました、はい、美穂さん最後に一言どうぞ。ありがとうございました。ぜひ皆さん、あのこの DVD を見て笑ってください。あ、笑ってくださいじゃないですね、楽しんでください、はいはい、あのとってもいろんなものを含んでる、うん、そうですね、ですね監督ね、はい、はい、ありがとうございました。ではまた来週です、はい、よろしくお願いします。岡村陽一のシネマストリート。2回目の登場、真柳寿太郎弁護士です。今日はいかがでしたでしょうか。いや本当になんていうか、いろんなお話伺わせていただいて楽しかったです。はい、以前はこのいろいろ聞くのはですね、私の老後の楽しみだったんですが、今月からですね、あのサイトにアップするようになってしまいました。そうですよ。はい、番組初登場、プロデューサーの江尻健二さん、いかがでしたでしょうか。いや、なんかあっという間でした。何も喋らなかったらどうしようかと思いましたけど。はい、はい、監督、今岡慎二監督です。今岡です。今日はありがとうございました。なんか喋れずにすいませんでした。ラジオはやっぱり難しいですね。いや、あのそこを引き出すのが我々のあの技術ですので、はい、ちょっと一人事情により飛ばしまして、新海博子さんいかがでしたでしょうか。はい、ゲストの方がたくさんいらっしゃって、うん、とても楽しかったです。内容も盛りだくさんで良かったと思います。あとリトルボーイ見てください。はい、今日は滝巻種巻でした。すごい盛りだくさんで楽しいお話がいっぱい聞けて、なんか本気でちょっと声出して笑っちゃいました。オンエア中すいませんでした。いつも楽しんで楽しみにしてください。はい、無駄な明るさ王のひろみです。
はい、ペットすごい可愛くて面白いです。皆さん見てください。バイバイ。高木美代さん、2年ぶりの登場でしたが、はい、いかがでしたでしょうか。すごい、ペット見たいですね。疑惑嵐の夜にも本当に面白い映画なので、ぜひ見てください。ありがとうございます。でも、楽しいです、ここ。ありがとうございます、うん。また呼んでください。はい、ぜひ。ちょっと2年は間空きすぎなので、うん、年に1回、ね、1回ぐらいはせめて。でも今日ね、大橋巨先生の話はたまたまですけども、できて、いや私もできて LMPM やってらっしゃったので、よかったなと思います。やっぱり一つの時代が終わるといろいろとそれにつれていろんなものが変わっていきますよね。そういうなんか瞬間瞬間をこう一緒に入れるっていうのはすごくいいなと思います、ね、だからこれからまた残った人間がまた頑張って、ね、次につなげていくっていう感じが楽しみです、ね、はい、ありがとうございました。大岡、はい、ちゃん、ガチか夏なんでこうこう夏なんでこうするんですか。はい、はい、ありがとうございました。私の事務所の先輩美穂さんとも共演できてすごく嬉しかったです。まあ生放送中に言えなかったんですけど、まあ、エロティックなところもすごい多かったりするんですけど、それよりもなんか、うん、映画がね、映画がですね、誘惑嵐の夜みたいな映画、そう、平凡な毎日がいかにありがたいかっていうか、その刺激をもらうことによって何かが起こることによって、あれ、あ、こうだったんだとか、ああだったんだとか、いけなかったなとか、そういうことを分かったりするので、それを知らされる知ることができる映画かなって思います。ありがとう長いって。今日はですね、電池切れで途中で第2部の終わりの方で切れてしまって、大変ネットでご覧いただいている方申し訳ございませんでした。なんとか電池を買い替えたいと思います。ちなみにお気づきでしょうけども、今週からワイドレンズにしました。全部買えるのに3万円弱かかりましたが、なんとか僕の姿も映るようになって、すいません。なので長い、さよなら